6月16日木曜日の全国の天気をお伝えします。まずは予想天気図を見ていきましょう。梅雨前線がやや南下するため本州付近では日差しの届くところが多くなりそうです。一方、低気圧の影響を受ける北海道、そして梅雨前線の影響を受ける南西諸島では雨の強まりにお気をつけください。では天気の流れを確認していきましょう。天気分布予想です。西日本や東日本では薄雲が広がりますが、日差しの届くところが多くなりそうです。ただ午後になりますと内陸や山沿いの地域を中心に天気の急変にお気をつけください。また北海道では1日雨が降ったりやんだりの天気となりそうです。東北の北部、日本海側でも雨具の出番となりそうです。強まる雨や雷にも気をつけください。梅雨前線の影響を受けていきます南西諸島、そして九州の南部にかけても雲が広がり雨の可能性があります。こちらも雨の降り方が強まって雷雨となる恐れがあります。道路冠水や河川の増水にはご注意ください。16日お昼頃の気温の予想を見ていきますと、こちら西日本から東日本では25度以上の夏日となるところが多くなりそうです。前日よりも気温が大幅に上がる東海や関東、東北の太平洋側の地域、蒸し暑い体感となりそうです。前日との寒暖差にお気をつけください。西日本でも28度前後、福岡では30度の予想となっていますので、暑さが続いていきます。熱中症対策はしっかりと行いましょう。この先も最新の気象情報はアプリウェザーニュースからご確認いただけます。ぜひご活用ください。